ごい降ってきた。すごい冷たい風がふーっとエアコンのような風が吹いてきたんですよ、今。強く。もう向こうの方が少し明るいよね。そう、このぐらいゆっくり。今ポツポツってきましたね。雨ですよ。はい、ということで日曜日の午後でした。おはようございます。今日いつからね、今日はインターナショナルコースの子たちのインターンシップが始まるんですよね。どちらかというと自分の力で商売とかビジネスとか打ち立てられるように、なんか大学教育ってのがあるというふうに、設置基準法じゃないんですけど、大学設置基準の中にそういう項目があると聞きました。はい、おはよう。お疲れ様でした。4月5日月曜日で、今日から普通のタイの小学校、中学校、高校とか、新型感染症の影響でどれぐらい休んだかにもよるんですけれどもね、この影響で夏休みです。普段の春休みっていうのはもっと早くから始まって、3月の早々から始まってるはずなんですけれども、現在4月の4日になってようやく春休みになりました。6月始まりなんです。6月、7月、8月、9月が前期、11、12、2月が後期、3月が期末試験で、もう3月の第1週から普通は休みだったんです。今年はちょっと感染症の影響で遅れましたけれど、で普通の大手大学さんは8月ぐらいから始まるらしいですよ。8の大学のなんていうんでしょうかね、ランキングみたいなのを上げたいと思ってるんですけど、大手国立大学さんは多分そう思うと思うんですけども、我々のようなローカルとタイと日本のニッチに狙ってるような大学はほとんど大手大学さんの考えと同じじゃないので、その8月大学開始施設はですね、我々は採用しなかったんですよ。で、今まで通りタイの小中高校と同じように6月開始、5月31日末終わりに今のところまで待ってるんですよね。4月7日月曜日、はい、こちらのアパートの警備の方ですね。ペット屋さん開店です。やはりカンボジアの方かミャンマーの方かわからないんですけれど、外国人労働者の方が主になって働いてますし、私どもの大学の学食もそうですよね。ミャンマーの方が、僕の仕事してる部屋がちょうど学食の横なんですよ。ということでいつもの運河まで来まして、今日もここ脇を歩いてちょっと運動に行ってきます。今日は割と仕事はそんなに連休の中休みで、4月6日の昨日がお休みで、次土曜日、日曜日、月火12日の月曜日、13、14、16、15までねお休みです。ただ4月15日はね、うちの日本人留学生のがですね、こちらの新聞社でインターンシップの初日なんて、私がお願いした手前ね、15日はね行ってみようかなと思うんですよね。でただこのタカンという人は我々、よく広告塔として雑誌やなんかで取り上げていただいてるんですけども、実はタイ国籍です。でお母様がタイ人ですね。で日本でずっと小学校まで日本だったらしくって、中学でいきなりタイに行ってこいと言われて、お姉さんと妹と2人だけで留学に出されたんですって。随分相当勇気あるお父さんお母さんですね。でお母さんは自分の親戚に電話して、で私の娘からホームステイさせてと、引き取ってということで、小学校に出たばかりの2人は、お姉さんはもうちょっと上だったのかな、タイに行くことになったそうです。その後の詳しい話は私もまだ聞いてないんで、直接彼女にいつか聞いてみたいと思うんですけど、それから中学高校はタイの名門チエンマイの名門校だったそうです。なぜチエンマイかというと、お母さんの実家がチェンマイだったから、チエンマイですね、チエンマイだったから、チエンマイで高校まで卒業されて、お姉さんは地元のチエンマイ大学の方に行っていました。でたまたま妹さんも本当はお姉さんと同じようにチエンマイ大学で進学しようと思ったんでしょうけど、たまたまなんか進学フェアかなんかでうちの学校のことを聞いて応募してきたんですよね。だからもっとネームバリューがね、名前がね
みんな知るようになれば、私たちの学校もね、売り多いですから、日本に行けるとかですね。なんで必ずね、進学者増えると思うんですよね。はい、ラムガムヘン大学の前からバンナイじゃないな、サムロンの市場まで行くね、湾です。これ昔からあって、私も以前はよく利用してました。でも最近はその時はまだ家が遠くてサパンマイというところに家があって、毎日来てましたね。今そこから通ってる学校もいますよ。はいはい、ありがとうございます。でこのまだずーっと先ですよ。サムロンの市場まで15キロぐらいあるかな、行くバスです。私たちの学校にはね、この中にもいるかもしれない日本国籍を持ってる子がね、多分ね20人ぐらいいるんですよ。でもそのほとんどは普通のタイの高校から進学してきてるんで、タイ国籍の扱いになってます。お父さんかお母さんがタイ人で、逆にお父さんかお母さんが日本人という子たちですよね。で日本の教育、小学校中学校義務教育まで日本で受けてきて、今こちらで勉強しているという子は、もう一人女性ね、広島の大学から転校してきた女性とですね、あともう一人今井君という、埼玉県の県立高校を出た子が一人いて、この3人かなという感じですね。でも、いずれも、留学生という扱いじゃないんですけども、今という形で今進んでます。今年も学生大募集ですから、もし皆さん年間学費およそ7万バーツです。で英語コースに関しては12万バーツちょっと出ますね。12万数千バーツになりますので、英語で4年間勉強したい人、タイ語で4年間勉強したい人はどうぞ。日本語の授業はありますけど、日本語で勉強することはできません。日本語で社会学を勉強するとか、日本語で工学を勉強するとかはできませんので、ご興味ある方ぜひ記入してくだされば僕ご連絡します。はい、6時、はい、6時20分かな。今日はそれなりにちょっと遅かったね。6時26分。